命令を受信、行動を停止します。行動停止、行動停止。あれ、止まった。何が起きたのか分かりませんが、とにかく助かったみたいですね。あ、シュウ先生、オシリスちゃん、あれ見て。あの人も敵なの？分かりません。ですがエイジムを止めたのはどうやら彼のようですね。なぜ君たちだけなんだ？え？コルグは数人しか送ってこなかったのか。これでは相手にすらならんだろうに。失礼ですが、あの告発文を送ってきたのはあなたですか？ああ、そうだ。今朝の事故もエイジムの危険性を教えるつもりで起こしたんだが、どうやらさほど重視されなかったみたいだな。あの胸元のエンブレム、確かノイハンサーで10人もいないと言われているランク6のエンジニアのものだった気が。人違いなら申し訳ありません。あなたはもしや2年前に退職されたスピライト社のチーフエンジニア、ジョリン・ライルさんでは？退職？友人はそう世間に公表していたのか。あながち間違いではないのかもしれんな。スピライトに私のような役立たずは必要ないというのに、それでも私はのうのうと居座っている。私が今手にしている権限は一時的なものだ。この隙に早く帰ってくれ。君たちだけでは到底この場に潜む真実に立ち向かえるとは思えん。ここで一体何があったのですか？どうやらこの方は私たちを信用していないみたいですね。新たな命令を受信しました。再起動を実行します。バカな、早すぎる。者を排除します。スピライトインダストリーに栄光あれ。ベル、オシリス、ジョリンさんを守りますよ。まさかここまで怪我されていたとは。サポートは任せてください。やっ、畳みかけになったわ。あっ、それ皆さん、気をつけてください。心配させちゃってごめんなさい。そこです。それ、えい、定石は海の鼓動です。よっ、それ、一体どう？オシリスちゃん、一緒に。はい、ベルお姉さん、これで最後だ。人間は私でしょ。畳みかけるよ。えい、そこです。私も。さあ、皆さんの痛み、私
危なかったですね。お願い、皆さんに生きる力を。行きますよ。皆さん、無事で良かったです。